データサイエンス周りの話題提供ということで、千葉大の須崎が話します。仮想環境の話、テキストエディター、データ前処理、データベース、バージョン管理というふうな、ところで、いくつかトピックを紹介したいと思います。まず、アナコンダが、最近、ポリシーを変えまして、2024年3月31日に、こういう感じの、ポリシーの変更が入りまして、それまでは、従業員数が200名以上の営利企業では優勝っていう、ポリシーだったので、大学とか国の研究所みたいな教育機関は無料っていうことだったんですけど、新しいポリシーでは、たとえ教育機関であっても、研究で使う場合は、200人以上の組織であれば優勝ということになってしまいました。で、なんか授業で使うとか、そういう、ことであれば無料なんですけど、それを、研究で使うっていうふうになってくると、200人以上の組織であれば、教育機関でも有料になってしまうので、大学とかそういったところも、今は、対応しないといけないという状況になっています。で、仮想環境を作ってそこにこうツールをインストールしていくっていうのは、コンダ以外にもできるんですけど、コンダを使い続けたいってなった場合は、以下のような対策が必要ということで、まず、アナコンダを、アンインストールして、代わりにミニコンダをインストールする必要があります。で、あと、デフォルトチャンネルからパッケージをインストールしないように設定をする必要があって、コンダのチャンネルを、設定するところがあるので、コンダコンフィグ、リムーブチャンネルズ、デフォルツっていうふうな設定をして、このデフォルツチャンネルからパッケージを取ってこないようにします。で、その代わりに、適宜別のチャンネル、例えばコンダフォージとか、バイオコンダとか、アルとか、そういうチャンネルを、設定して、ここからツールをインストールしていくように変えます。で、一応確認で、コンダコンフィグショーチャンネルズって打つと、登録されているチャンネルが見えるので、あとはこの隠しコマンドの、あ、隠しファイルのコンダ RC みたいなファイルも同乗なんですけど、こういうのを、見て、デフォルツが入ってないってことを確認します。で、これだけだと、まだ不十分みたいで、すでにデフォルツからパッケージをインストールしてしまっている場合、ディレクトリで言うと PKG's Main みたいなところに、そういったパッケージがインストールされるみたいなんですけど、Conda Update All Yes っていうコマンドを実行すると、こういったところに入ってるパッケージを、削除して、入れ直してくれるみたいで、Conda Forge の、例えばこの Jupyter は、デフォルツの Jupyter を使っていた場合、このコマンドを実行することで、Conda4j ディレクトリ以下に、この Jupyter が入れ直されます。で、Conda list grep defaults みたいなコマンドを実行して、defaults チャンネルからインストールされたパッケージがないことを確認して、で、これで、おむね対応できたと思います。あと、新たにパッケージをインストールするときは、コンダインストールパッケージ名、-C、チャンネル名の後に、オーバーライドチャネルズっていうオプションをつけるのが推奨されてるみたいで、ここで、チャンネルにデフォルツが設定されてないので、多分大丈夫だと思うんですけど、このオプションがないと、裏側でこう、関係する他のパッケージをデフォルツから取ってくるみたいな動作もあるみたいなので、念のためこういったオプションをつけた方が良いということです。はい。あと、ドッカーに関しては、これちょっとだいぶ、一昨年ぐらいの話なんですけど、ドッカーデスクトップはもう有料化しているので、皆さん気をつけてください。この、2021年9月から言われていることで、それまでは誰でも無料だったんですけど、新しいポリシーでは、個人利用、もしくはスモールビジネス。スモールビジネスっていうのは、従業員数250人未満、かつ、年間売上高1000万ドル未満。
とか、教育機関、非商用のオープンソースプロジェクトでは無料っていうふうに、変わりました。で、まあ、猶予期間があったんですけど、正式にそのルールが、適用されたのが2022年の1月31日からなので、もう、対象となっている人は無料では使えない、使ってはいけないということになっています。僕の場合は、まあ、千葉大は教育機関なので問題ないんですけど、客員で席が残っている理研は、ちょっとどっか側では、なんか企業みたいな扱いをしているみたいで、無料では使ってはならないということに、なって、いました。ちょっと今はよくわかんないですけど。なんで、まあ気をつけてください。そうですね。まあ、ちょっと無料で使えるツールがいつまでも無料で使えるかどうかっていうのはわからないので、特にそのよくある手としては、こう、最初無料版でこうユーザー数を獲得して、まあ、どっかで有料に切り替えるみたいなことはよくやる話だと思うんですけど、まあそういうなんか向こうもビジネスですし、なんかライセンス違反があるとこう罰金とかあるかもしれないので、まあ組織レベルだと特にそう問題になると思いますし、なので、皆さん、所属の機関が、ライセンスをきちんと守っているかというのは、ぜひ確認してください。はい。で、まあ、仮想環境を作るっていうだけであれば、別にアナコンダ、どっか以外にもいろんなツールがあるんで、まあ、Python に限って言うと PyEnv とかもありますし、まあ、そういった、ツールは、まあ、過去に、紹介をしているので、まあ、この動画をご参照ください。次が、まあ、エディターの話で、前回のパッカソンで、データサイエンス系で、エディターといったら、まあ、Jupyter Notebook とか、Jupyter Labo とか、R-Date、R-Studio みたいなのが、すごく使われているという話を、まあ、したんですけど、まあ、データ解析に関して言うと、まあ、ソースコードだけじゃなくて、まあ、その、ソースコードを説明する文章だったりとか、あと手法の、数式とか、あとなんか解析結構プロットで見せるみたいなことがあるので、こういうコードとかテキストとか数式とかプロットとかっていうのが一つの画面でこうまとまっているっていうのが大事です。で、こういうのはまあ文芸的プログラミングっていう考え方なんですけど、まあそういうのができるのがノートブックとか、R マークダウンとか、最近ではクオルトみたいな、ものが提案されてるんですけど、まあこういうなんか特殊なファイル形式で、あることから、まあ、あらゆるエディターが、まあ、こういうフォーマットに対応しているとは限らなくて、まあ、その中で、まあ、ノートブック、Jupyter ノートブックとか、RStudio みたいなのが、すごい根強くシェアされているんですけど、まあ、最近、VS コード、Microsoft の、VS コードが、ここら辺も進出しているっていう話を、前回しました。で、先月末ぐらいからなんか話題になっている、まあ、ポジトモンっていう、エディターが出まして、R スタジオを開発しているポジットっていう企業が、新しく、出してきた、統合開発環境 IDE なんですけど、まあ、どういうものかというと、まあ、Python でも R スタジオのように開発ができるっていうものになります。まあ、R は、もちろん、アドスタジオを作っている会社のエディターなんで、アドは使えるんですけど、同じ使い心地で Python も書けるっていうものになります。あと、ノートブックも編集できて、ノートブックも、書けるってことは、ノートブックが対応している他の言語、Julia とか Ruby とか Go とか Rust とか、そういった他の言語も、このポジトロン上で使えるっていうものになります。で、もともと、コード OSS っていう、VS コードのオープンソースのプロジェクトの、まあ、GitHub のレポジトリからフォークされて開発されたという経緯があるので、もう見た目とか使い心地がもう、VS コードそのものになります。で、5分ぐらいさっき触ってみたんですけど、まあ、R を例えばこう書いてみようってなったとき、IDE なのでもこの一つの画面にいろんなことがこう、描かれたりするんですけど、まあ、この左上のパネルでは、ソースコード書いて、
R スタジオみたいに、コントロールエンターを押すと、この下の方で R のコンソール画面が開いて、ここで実行がされます。で、評価された、変数たちはこの右下のパネルで出てきて、IDIS とか、PCA データとかそういうデータフレームが定義されてるんだなとか、まあ、そういうのがここでわかります。で、やってることは、まあ、あやめの IDIS のデータを PCA 主成分分析をして、二次元に落として GG プロット図でプロットしてるだけなんですけど、まあ、この最後のプロットがあるので、ここを実行することで、この右上の、プロットパネルに結果が描画されます。で、あと環境が、まあ、ここら辺でこう設定できて、R の違うバージョンを、実行したりとか Python にするとかというのもここで、ボタンをポチポチ押すだけで切り替えることができます。Python も同じ画面で実行できて、同じことを、Python で実行して、まあ、プロットはマットプロットディブで、PCA はまあサイキットランでいいかなっていうので、こういう感じで実行しまして、コントロールエンターで、アドスタジオの使い心地で、アドスタジオのように、ここで、コンソールで実行されて、変数が見えて、プロットがここで見えて、みたいなことが、Python でもできるようになりました。で、ノートブックも、この画面で実行できて、まあ、ノートブックなんで、こう、チャンクに、こう、文章とか、コードとかをこう入れて、実行してくれる感じで、ここで、コード、書いて、シフトエンターを押すと、その下に画像がプロットされるみたいな、こんな使い心地になります。はい。で、まあ、その他のテキストエディターの話を前回のパッカソンで知っているので、まあ、詳しくはまあこの動画をご参照ください。あと3つ目で、前処理の話で、まあ、なんか最近、ポラスっていう Python のパッケージが、使われているみたいです。これは何かっていうと、Python のデータ前処理用パッケージで、まあ、R だと tidyverse とか dplyr とか有名ですけど、Python でそれに相当するものになります。で、メソッドチェーンっていうこういうピリオドで、こう処理をつなげていくっていう書き方をします。例えば、ここではこうデータ csv っていうファイルを読み込んで、データフレームみたいな、こう DF っていうオブジェクトにした後に、こうグループバイ数とか、フィルターをかけるとか、サムで和を取るとか、そういうのがこう、ピリオドの後の関数名っていうのをこう処理をこうつなげていって、最後、イザウスっていうものに格納するってことをやっています。あれだと、ディープライヤーのパイプ演算子、パーセント、ダイナリーパーセントみたいな書き方とか、あと R のバージョン4ぐらいからですかね。なんか、R 側の正式なパイプ演算子みたいなのもあるので、まあ、こういうのに相当するものになりますし、まあ、もっと言うと、まあ、シェルゲーみたいな感じですね。バッシュとか、そういうシェルの中で、こう、グレップとかセドとかそういう、コマンドをこう、つなげていって、こう、なるべくこう、一行で済ますみたいな、ノリのものになります。で、文法が Pandas にすごく似ているみたいで、で、かつ Pandas より100倍ぐらい早いっていうことで、まあ、Pandas をまあライバルとしているような感じですね。まあ、100倍っていうのもまあかなり処理によって、依存はするんですけど、まあ、この処理に関して言うと、この人の記事では、Pandas がこの一番上のバーで、Poras がこの、下2つなので、まあ、大体こう、6倍、7倍くらい早いみたいな感じで、まあ確かに早いみたいですね。あと、日本人の、データサイエンスティストで、なんか注目されてる経緯としては、この前処理大全っていう本が、もともとあって、で、前処理に関して、ID バースで、いろいろコードを、紹介してたんですけど、今年の5月22日に、まあ、改訂があって、そのタイミングでこの、ID バースのところ、
ポラスに切り替えたんですね。で、なんか、ツイッターとかで、いろいろポラスポラスっていろんな人が言っているっていう感じになっています。はい。で、あとのタイディーバースとか、あとシングルセルの解析でスーラっていうツールが使われてますけど、それを、まあ、タイディーに前処理するためのパッケージとしてタイディースーラーみたいなのがあって、まあ、そういうのを過去に、紹介したことがあるので、もし興味がある方はこの動画をご参照ください。4つ目が、まあ、データベースの話で、なんか最近 DuckDB っていうのが使われてるみたいです。まあ、データベース、リレーショナルデータベースの一種で、まあ、なんか OLAP に特化した SQLite みたいな紹介がされています。OLAP って何かっていう話なんですけど、なんかそもそもデータベースにはオンライントランザクション処理、OLTP っていうタイプと、オンライン分析処理、OLAP、OLAP みたいな、分類の仕方があるみたいで、で、この前者は、行ごとにデータを追加するとか修正するとか削除するとかそういうのに特化している。一方で、この OLAP の方は、その全データに対して集計するとか、まあ、各列ごとに何かするとか、そういうなんか処理がこう列指向なんですね。で、そういう、集計とか計算とか、そういうのに特化している。タイプのデータベースということで DuckDB っていうのが最近注目されているみたいで、この後は是枝さんの方で紹介していただくスノーフレークも、なんか列指向レイアウトでデータが保存されているみたいです。で、かなり、幅広いデータ形式に対応していまして、CSV とかは他の SQLite でも使えますけど、まあ、面白いのが Excel をそのまま直で読めるとか、こういう ST リードみたいな関数が用意されてて、データベースだけどなんか Excel から取り込めるとか、あと JSON とか、あとパケットっていうのが、このこれは多分大規模データに特化したデータ形式で、なんていうんですかね、ファイルシステムみたいな感じで、こう、ディレクトリを中で切れる、高速に読み込みができるタイプの、データみたいなので、HDF5 っていう形式があるんですけど、まあ、これもともと天文学の分野とかで使われているフォーマットなんですけど、まあ、これを、ベースにしている形式として、なんかパケットっていうものがあるみたいで、それを読み込めるとか、あと他の SQL のデータベースのデータも読み込めるので、すでにどっかに保存されている SQLite ファイルから、データを読み込むみたいなこともこの DuckDB でできます。で、気になる、その処理の速度みたいなとこなんですけど、まあ、計算内容にだいぶ依存するとは思うんですけど、その OLAP 系の処理、クエリだとすごく、速いみたいで、この人のベンチマークで言うと、グループバイ、なんかデータの、この ID1 っていうカラムで、グループを作っておいて、グループごとに、サムを取るみたいな処理をすると、これオラップ系な、処理ですけど、DuckDB はもうほぼ一瞬で終わるみたいな感じの処理で、処理速度で、ポラスは0.01分、これがアールのデータテーブルだと0.1分とか、遅いのが、なんかパンダスがやっぱ遅くて、0.38分かかるみたいな。まあ、そんな感じの、速度の感覚なんで、まあ、結構その分析系ではかなり、強みですね。で、SQLite との、比較で言うと、まあ、単純にデータを何もせず読み込むっていうことに関しては、SQLite の方が、早いみたいで、この人のベンチマークだと、まあ、なんか、このクエリがいろいろ用意されてるんですけど、あらゆるクエリにおいて、まあ、大体、こう、対数取ってるので、まあ、10倍ぐらいちょっと差があるんですが、いろんな、その、複雑なクエリ、こう、条件式をこう、加えていくと、なんだ、DuckDB の方が圧倒的に速いみたいな、感じのベンチマークが、いろんな人が、取っていて、なんで、まあ、そういう感じなんだろうなと思います。で、ポラスと、先ほど紹介したデータベースじゃなくて、その前処理の方の、ポラスと、
DuckDB はだいたい、まあ、同じぐらいの速度っていう感覚みたいなんですけど、まあ、ただ、DuckDB はデータベースの、マネジメントシステムなので、まあ、データが大規模になってくると、もう DuckDB だけを使うような状況になるかなと思います。で、R だと DuckDB っていう、そういう、そのままの名前のパッケージがシーラに登録されてますけど、まあ、これを、バイオコンダクターのパッケージがいくつか使ってまして、例えば、キュレイテッドアトラスクエリー R みたいな、バイオコンダクターパッケージが、これヒューマンセルアトラスの、データベースにアクセスするためのパッケージらしいんですけど、まあ、内部で DuckDB を使っているみたいな風にして、まあ、処理速度を、遅く化しているみたいです。で、DuckDB をインストールすると、DuckDB というそのコマンドが使えるようになるんですけど、自分のおすすめとしては、各言語がデータベースのインターフェース、DBI を、用意しているので、まあ、そういうのを使うといいかなと思っていて、例えば、まあ、先ほどの DuckDB という R パッケージもそうですし、Duck プライヤーみたいなパッケージも例えばあって、DuckDB から、取り出してきたデータを直ちにリプライヤー的にこう処理できるみたいなことを、このパッケージでできるようにしています。で、こういうやり方が何がいいかというと、例えばデータが数億とかあると、それを丸ごと R とか Python でこう、例えばデータフレームとか、NumPy のアレイとかでこう読み込もうとすると、メモリーが、足りないので、読み込めないんですけど、データベースで一度大雑把に処理をして、該当するデータみたいなのを抽出しておいて、で、直ちにその結果を R とか Python に読み込んで、解析するっていうふうにすると、まあ、いろいろはかどるので、まあ、DuckDB とか SQLite とか、そういうデータベース系っていうのは、まあ、そんなに難しいことはできないので、なんか例えばこの中で、なんか FDA 変換するとか言うとなかなか難しいんですけど、ただ、大雑把にその集計するとか、いう、該当するところを抽出してくるみたいな、そういったところは、得意なので、まあ、そういうところを、データベースで任せておいて、で、該当するところを取り出せたら、それ以降は、よりそのデータサイエンスに特化した R とか Python で解析していくっていうやり方が、非常に、はかどるやり方だと思います。はい。で、DuckDB の、話を紹介しましたけど、まあ、バイオコンダクターではまだ SQLite が主流なんですけど、まあ、昔は一つのパッケージの中に一つの SQLite が格納されて、それがデータパッケージみたいな感じで、公開されてたんですけど、まあ、そういうやり方をしていくと、まあ、そのパッケージを依存パッケージにした他のパッケージの、インストール時間がすごく、遅くなってしまうという問題があって、で、2021年、の3月頃から、ちょっとポリシーが変わって、データはパッケージの中には入れない。で、なんか空パッケージみたいにしておいて、で、データが本当に必要な時にだけ、アノテーションハブっていう、まあ、リモートサーバーからデータを取ってくるみたいな方針に切り替わってまして、そこら辺のなんか大規模データの扱いみたいなのがこの動画で紹介されているので、興味ある方はぜひご参照ください。最後に、バージョン管理に関してなんですけど、データのバージョン管理のためのツールとして DVC っていうのがあるので紹介しておきます。ソースコードに関して言うと、まあ、GitHub 皆さん使うんじゃないかなと思うんですけど、まあ、GitHub で100メガバイトを超えてファイルっていうのはブロックされてしまうので、大規模なデータ、例えば、次世代シーケンサのファスト Q ファイルとか、あとは、まあ、昨今の、LLM、まあ、AI の、大規模言語モデルの、なんか学習済みモデルとか、なんかバイアスとか、ウェイトみたいなパラメータあると思うんですけど、まあ、そういう、ものっていうのはすぐにそのギガバイトとかテラバイトとか言ってしまうので、それを、まあ、GitHub、で、管理するっていうのは、あまり、まあ、良くないということで、まあ、というか、バージョン管理には、まあ、不向きなんですね。なので、
まあ、データはコードとは別の、データレポジトリ、例えば Google ドライブとか FigShare とか Zenodo とか、まあ、そういったところに、配置するっていうことが、やられてると思います。で、この DVC っていうのは、まあ、そういった作業をより効率化させるためのもので、こういう概念図なんですけど、まあ、ソースコードは GitHub に、まあ、Git プッシュ、Git プルみたいにして、で、データに関しては、データレポジトリに対して DVC プッシュとか DVC フェッチみたいなコマンドで、やり取りをする。で、なんかデータを取ってくるときは、ハッシュ値を見比べて、同じデータを取ってきているか、なんか通信でこう、途中データが壊れたりしていないかみたいなのをチェックしてくれるとか、まあ、そういうふうに、データ周りのバージョン管理に関して、いろいろサポートしてくれるっていうので DVC っていうのがあるみたいです。まあ、関連動画としては、まあ、研究か、会話では、データはフェア原則に従っているべきみたいな話があるので、まあ、こういった話が関係あるかなというのと、あと、GitHub でのソースコードのバージョン管理に関してはこういう動画があるので、ぜひご参照ください。まとめますと、アナコンダとか、Docker っていうのは、人によっては、有料版を買わないといけないので、ライセンス違反にならないように注意してくださいっていう話でした。あと、アブスタジオの、ポジットという企業が、ポジトロンという IDE を開発して、データサイエンス周りの開発をそこで全て一元管理しようとしています。まだ、ベータ版なので、まだできないことっていうのが結構あるんですけど、まあ、何ができないのかっていうのを向こうが全部把握しているので、まあ、時間が経てば、まあ、こういうのがちょっと物足りないな、みたいなところも解消されると思います。あと、プラスっていうのは、Python でも、高速かつ tidy にデータを毎処理するっていう、ツールでした。DuckDB っていう、データベースのマネジメントシステムが、大規模データでもデータサイエンスをやりやすくするという話でした。最後の DVC というのが GitHub みたいにデータのバージョン管理したいということで、そこら辺を支援するツールということで紹介しました。